皆さんこんにちは。令和学習室聞くだけ問題集です。今回は中学理科2年分解を見ていきましょう。はい、まずは用語の確認です。1種類の物質が2種類以上の物質に分かれることを何というか。はい、このことを分解と言います。分解のように元の物質とは別の物質ができる変化を何というか。はい、このことを化学変化と言います。炭酸水素ナトリウムは加熱すると3種類の物質に分解する。3種類の物質はそれぞれ何か。はい、炭酸水素ナトリウムは加熱すると水と二酸化炭素と炭酸ナトリウムの3つに分かれます。はい、次です。酸化銀を加熱すると何と何に分解するか。酸化銀を加熱すると酸素と銀に分解します。この酸化銀のように何々か何々という名前ですね。真ん中に化けるという字が入っているもの、物質はその前後の物質をくっつけたものという名前の構成になっています。ですから酸化銀の場合は酸素と銀がくっついているものなので、分解されると酸素と銀になるというような名前の構成になることも知っておいてください。次です。物質に電流を流して物質を分解することを何というか。先ほどのように加熱するのではなくて電流を流して物質を分解することを電気分解と言います。水を電気分解したとき、陽極プラスですねと陰極マイナスです。で、それぞれ何という気体が発生するか。水を電気分解すると陽極プラスには酸素が発生し、陰極マイナスには水素が発生します。まずは基本問題。はい、じゃあ基本問題取り組んでみましょう。図のように炭酸水素ナトリウムをガスバーナーで加熱したところ、気体が発生した。次の問いに答えなさい。発生した気体を石灰水に通すと石灰水が白く濁った。この気体は何ですか？はい、このように炭酸水素ナトリウムをガスバーナーで加熱したら、この試験管 B の方ですね、こちらの方に、気体が発生してブクブクっと気体が出てきた。で、石灰水が白く濁った。はい、石灰水を白く濁らす気体といえばこれですね。二酸化炭素です。次です。試験管 A の口についた液体に塩化コバルト紙をつけたところ、塩化コバルト紙が桃色になった。この液体は何ですか？はい、先ほどと同じように炭酸水素ナトリウムをガスバーナーで熱したところ、試験管 A の口のところに、液体がついたんですね。それとは別に先ほど気体として二酸化炭素も発生しています。それと同時に、この部分に液体がついた。その液体は何かを調べるために塩化コバルト紙につけてみたところ、桃色になった。この液体は何ですか？はい、塩化コバルト紙を桃色に変えるのは水なんです。はい、加熱後試験管 A に残った白い物質は何か？この物質の水溶液をフェノールフタレイン溶液に入れると溶液は何色になるか？はい、今までの問題で炭酸水素ナトリウムを加熱すると二酸化炭素が発生して、あとは水も発生しましたね。はい、で最後に残った白い物質、これは何か？はい、これは実は炭酸ナトリウムです。炭酸ナトリウムです。はい、でこれの水溶液をフェノールフタレイン溶液に入れると溶液は何色になるか？はい、答えは濃い赤色です。炭酸ナトリウムはアルカリ性の性質を持っています。で、フェノールフタレイン溶液というのはアルカリ性の溶液を加えると濃い赤色に変わるんですね。これがフェノールフタレイン溶液、何も入れてない状態。ここに、炭酸ナトリウムのようなアルカリ性の溶液を加えるとこのように赤色に変わります。この実験のように
1種類の物質が2種類以上の別の物質に分かれる変化を何と言いますか？はい、これは分解でしたね。はい、分解のように元の物質とは別の物質ができる変化を何と言いますか？はい、この変化のことを化学変化と言いましたね。次です。実験の時、試験管の口を少し下げる。この理由を簡単に答えなさい。はい。このように、試験管 A の口っていうのはちょっと下げてますよね、下に。はい。なんで上じゃダメなんでしょうか？はい。この理由。答えは、試験管の口についた溶液、水がつきましたよね。これが熱しているところに流れて試験管が割れるのを防ぐためです。はい。水分がこのちょうど加熱しているところに入ってしまうと、試験管がパリンと割れてしまう可能性があるんですね。そうならないように、その水分が、試験管の下の方に落ちていかないように、試験管の先の方を下に下げてるんですね。次です。図のように試験管に酸化銀を入れて加熱すると気体が発生し、試験管内の酸化銀は色が変わった。発生した気体を集めた試験管の中に火のついた線香を入れると線香が激しく燃えた。発生した気体は何か？はい。酸化銀を加熱したところ気体が発生したと。はい。線香を激しく燃やす気体といえば酸素です。そうです。酸素は物質が燃えるのを助けるという性質がありましたね。加熱した酸化銀は何色に変わったか、またこの物質は何か。はい。酸化銀を加熱すると酸化銀は白色に変わります。はい。じゃあこの物質というのは何なのか。はい。これは銀です。酸化銀を加熱することで酸化銀が分解されて酸化銀を構成している酸素が気体として出てきて、そして残ったものが銀ということになります。この実験のように1種類の物質が2種類以上の別の物質に分かれる変化を何と言いますか？はい、分解です。はい、何度も聞いていますが分解です。図のような装置に水を入れ電流を流したところ気体 AB が発生した。次の問いに答えなさい。この実験では電気を通しやすくするため水にある薬品を加える。この薬品名を答えなさい。このように、水ですね。水に電流を流すという実験をしたと。ただし水というのは実は非常に、電気を通しにくいんですね。ですのでこの水に電気を通すような実験をするときはこの薬品を入れます。覚えておいてください。水酸化ナトリウムという薬品です。次です。図の A、B の気体名をそれぞれ答えなさい。また2つの気体の体積の割合はどうなりますかという問題です。はい。このような装置、水に電流を流していますが、この陰極、つまりマイナスの方ですね。マイナス極の方にできている気体 A とプラス極の方にできている気体 B というのは違う気体なんですね。それをそれぞれ答えましょう。はい。実は A マイナス極の方にできる気体は水素です。そして B プラス極の方にできてくる気体は酸素です。水を電気分解すると、このように水素と酸素に分かれます。またこの2つの気体の体積の割合は水素が2に対して酸素が1の割合になります。水素と酸素の割合は2対1の割合で発生することになります。このように物質に電流を流して分解することを何と言いますか？はい、物質に電流を流して分解することを電気分解と言います。練習問題だよ。はい、練習問題やっていきましょう。酸化銀と水酸化ナトリウムを図のような装置でそれぞれ加熱し発生した気体を集めた。次の問いに答えなさい。はい、この実験なんですけども、酸化銀を加熱する実験と水酸化ナトリウムを加熱する実験をこの同じ実験装置でそれぞれ別々にやったというふうに考えてください。
はい、問題見てみましょう。どのような気体が発生するかわからないとき、図のような方法で集める。このような方法を何と言いますか？これは1年生でやったので覚えているかわからないですけれどもこのように、物質を加熱して、そこからゴム管、ガラス管を伸ばして水の中に、逆向きに試験管を入れて集めるような方法、これを水蒸置換と言います。発生した気体が何であるかを調べるため、下の図のような実験を行った。酸化銀を加熱した時に発生した気体は A から C ではどのような結果になりましたかという問題です。はい、皆さん先ほどやった問題で酸化銀を加熱すると、はい、酸素が発生するんですよね。酸化銀は酸素と銀に分解されます。はい、ですのでこの気体は酸素です。ということは、この A、B、C をやったときに酸素はどうなるか、これを考えていきましょう。マッチの火を近づける。この時に酸素は反応するでしょうか？ここではしないんですね。はい、変化しません。ちなみにこれに反応するのは水素です。はい、水素はその試験管にマッチの火を近づけるとポンと燃える、性質があります。じゃあ B を見てみましょう。石灰水を入れて振ってみたと。酸素を石灰水入れて振ってみた。はい、これも変化しません。はい、石灰水を入れて振ると白く濁るという効果が出るのは二酸化炭素でしたね。はい、酸素の場合は変化しません。次 C です。火のついた線香をその気体に入れた、酸素に入れた。はい、どうなるでしょうか？酸素なので線香が激しく燃えるということになります。よって A、B は変化しないんですけども、火のついた線香を入れた実験の時は線香が激しく燃えるという反応がありました。次です。今度は炭酸水素ナトリウムを加熱して残った物質の性質として適当なものを次のあからより選びなさい。はい、炭酸水素ナトリウムの結果、加熱した結果残った物質、これは何だったでしょうか？はい、これは炭酸ナトリウムです。炭酸ナトリウムが残るんです。はい、じゃあ炭酸ナトリウムの性質を見ていきましょう。炭酸水素ナトリウムよりも水によく溶ける。はい、炭酸ナトリウムは実は、水によく溶けるんです。ですからこれは正解になります。次 E、塩化コバルト紙を青くする。はい、塩化コバルト紙を青くするのは水でしたね。よって E は違います。次、フェノールフタレン溶液を入れると濃い赤色になる。はい、実は炭酸ナトリウムは、アルカリ性ですので、フェノールフタレン溶液入れると濃い赤色に変わりますよって、これは正解です。はい、で最後 A、スプーンの背でこすると光る。はい、こういう性質は炭酸ナトリウムにはありません。よって正解は水に溶けやすいというのと、フェノールフタレン溶液に加えると濃い赤色になるが正解になります。はい、次です。炭酸水素ナトリウムが分解されてできた物質を3つ書きなさい。はい、炭酸水素ナトリウムを加熱して分解したらできるのはこの3つです。水、二酸化炭素、炭酸ナトリウムの3つです。はい、というわけで今回は中学理科2年分解について見てきました。炭酸水素ナトリウムの、加熱による分解、酸化銀の加熱による分解、それから水の電気分解については、結果がどうなるか答えられるようにしておいてください。皆さんお疲れ様でした。令和学習室、また見てね。